懐かしすぎる。昭和のお菓子あげてけ。梅ジャム。戦後70年間にわたり一人で製造していた。そのまま食べたりミルクせんべいに塗って食べた。わたパチ。口の中でパチパチするお菓子。痛いけど癖になる。ヌーボー。これ一番好きだった。黄色いキャラクターも可愛くて人気だった。さくらんぼ餅。誰でも一度は食べたことがある。青りんご味とかもあった。ココアシガレット。パッケージや中身もタバコを模している。今見てもパッケージ渋くて好き。カルミン。昭和。いや発売は大正時代。カルシウムが入っていてミント風味なのでカルミン。さくらんぼの歌。キャンディーと言ったらこれ。姉妹商品でクリームソーダ。のいちごの小道もあった。ジュエルリング。女の子に大人気だった。舐めてる途中の飴をどこに置くのかが未だに不明。ヤングドーナッツ。めちゃくちゃ美味しい。昔は一袋30円だった。8分の5チップ。食べやすいように従来サイズの8分の5サイズのポテトチップス。ドラゴンボールが CM していたのも懐かしい。みんなの懐かしすぎる昭和のお菓子もコメントで教えて。